それはミッションですね。我が社は何をやってどういうことで世の中人のために役に立つんだと、どういう使命を果たすんだと、フランス語でレーゾンデートってありますよね。存在理由は何なんだと。ビジョンとミッション、これがですね絶対入り口に必要であろうと。社員に対して方向性を示すと。示す前に方向性を確立するということなんですよ。で、方向性とは何かというと、簡単な一次方程式で説明できましてね、これ覚えやすいです。方向性イコール理念足す目標足す戦略と、これがですね方向性なんです。今どこだ、我が社は今どこだと。それから2番目はどうなりたいと。で、人は強みと弱みを持ってるんですよね。ですから皆さんがもし起業をして社長になる場合は、ちょっと自分の胸に問うてもらいたい。俺の強みは何なんだと。で、もし自分が俺は営業タイプだなと、攻めが強いなと思ったらですね、管理タイプ、守りのタイプの人をですねそばに置くとか。利口な人というのは自分の強みが何であるかと同時に弱みが何であるかということを知ってるわけですよ。ところが利口の一枚上を行く大利口っていうのがいるんですよ。これは何かというと、自分の強みが何であるか弱みが何であるかということを知ってて、その上で自分の弱みを補完する人を配してチーム作りができると。それからもう一つのチーム作りの意味はですね、アドバイザーを置くということですね。だから外部の人でもいいから耳に痛いことを言ってる、アドバイザー、メンターと言ってもいいですね。そういう人を置くといいだろうと。この3つがですね、会社を立ち上げるときに特に重要しておいた方がいい、ポイントだと思うんです。1番目がビジョン、ミッション。2番目が経営の原理原則、すなわち方向性。それから3番目がチーム作りと。ここら辺を心得てですね、優れた企業をやってほしいと。それによって10年経ってもまだまだですね元気いっぱいでいると、そういう会社を作っていただきたいと。で、そのためにどういうものの考え方をしたらいいのか、どうやって事業プランを作るのとか、事業プランを、サポーターやですね援助をしてくれる人をですね求める時にどういうプレゼンテーションをやったらいいのかという非常にですねこの問題に沿った、勉強をですね7月8月9月のね3回に分けてその道のエキスパートがですね、ご伝授申し上げるというこのビジネスセミナー、ビジネスコンテストにですねぜひ参加して素晴らしい会社づくり、素晴らしい自分づくりをやってほしいと思います。これで終わります。